周年おめでとうございます。はい、今日は1周年記念ということで授賞式も兼ねてパーティーを、開催されていまして、ご覧のように大スト影響でございます。はい、もっとぜひ映してください。ぜひ2年目も応援させていただけたらと思いますので。